せやったやつの目をひっぺ返してやる。それであのデカいのをぶっ潰す。それで終わりだ。そううまくいくか。待っていろ、すぐに無限の夢へ連れて行ってやる。俺たちは眠くなったら眠る、そんで好きなだけ夢を見る。てめえの手借りて眠るなんてまっぴらごめんなんだよ。やはり強いな。カシ、どうする？ずっと引っかかっていることがある。引っかかっていること？まだ家庭の位置は出ないが、奴の術と俺のカムイは同じなのかもしれない。なんだと？もし家庭の通り二つの同じ術なら、それを作る攻めも同じだとすれば、術と生じる時空間も同じという。その可能性は、もし俺の考えが正しければ。奴の正体は。カカシ、お前が今何を考えているのかは想像がつく。だが、そいつは置いとけ。今は干渉に来たに暇はない。くらえぶっ飛ばす。これが壁になる。あとは今はどこだ。サトラ、クレマ、ビジュー、惑星螺旋聖剣。カカシ、お前にいかなる考えがあろうと、恐るるに足らん。所詮お前の持つ力は借り物の力だからな。まだまだ、このまま一気に畳みかけてやる。